チゴザルのたくましい成長の姿を6ヶ月間追跡しました。その名も日光猿軍団。調教室もお猿の学校と改め、仲間たちに数匹ずつの調教を担当させ、自分も校長先生に就任しました。この冬、一匹の子猿が調教の仲間入りをしました。ちゃんと頑張れ。ほら、まあ、何もできないけど、家族もな、ちゃんと可愛がって頑張ってやるんだぞ。な、よし、良太だぞ。良太君と覚えておきな。どうした？生後7ヶ月の良太君は母親に捨てられたみなしご猿です。たまたま親から離れていた子猿がおりまして、どっかあの面倒見てくるとこあるかというようなことで、たまたま話を聞いておったこちらの方へお願いするという形になったわけでございます。良太君は先輩の猿たちとお猿の学校の調教を受けることになりました。調教が進んでいる先輩たちの勉強についていけるかどうか、校長先生も少し心配です。これじゃ波乱杯だ。お前こっち向いて、ちゃんとこう、こっち向いてるよ、こっち向いて、ほらちゃんとこう練習すんだ、練習、ほらこうこうこう、ちゃんとここみんな座ってんだろ。良太こうだよ。まず聞かねえんだから、おめえは悪くってま。良太、まあそういうことで、ほらみんな頑張って、ちゃんと良太も面倒見てやってな、頑張んめな。良太も頑張ってやれ、ちゃんと。ほら良太君はミルクで育ててくれる奥さんを母親と思うようになりました。眠くなっちゃったのか、良太君。良太君眠っちゃうね。春を迎えた猿軍団一座、旗揚げ公演の企画が持ち込まれました。初舞台は8月3日、4ヶ月後です。公演日が決まり、お猿さんの調教も日増しに熱っぽくなってきました。面白いものをより面白く見せたい。猿がやっているのか、人間ほど。ちょいとい、タイの積もりでの そして旗揚げ公演出演の一軍メンバーが決定しました。花ちゃん、はい、よし、学級員のチョロスケ、はい、よし、はい、よし、新平、はい、はい、よろしい、竹太郎、はい、よろしい、梅、梅、はい、よろしい、松、はい、よろしい、公平、一回あげた人あげんな、二回も疲れっから、はい、のり、はい、よろしい、九、はい、よろしい、良太、はい、はい、よし、全太、全太、はい、よりこうだ、はい。待ってました、猿軍団。そうです、今夜はですね、思わず笑ってみたり、最後には涙ぐんだりするかもしれませんね。そうですね、それにしてもどうです、この堂々とした看板。今夜はお猿さんたちのけなげな学校のお話なんです、はい、いわゆる猿回しというのは古くからある、まあ、伝統芸なんですけど、軍団、それも大勢でトレーニングをするシステムっていうのはこちらの軍団初めてですよね。そうなんですってね。でなんと場所なんですが、日光といえば鬼怒川温泉の近くでして、もう周りは自然がいっぱいですよね。その自然の中からはぐれて、はい、人間の世界の中に紛れ込んだ、言ってみれば、はい、親なし、子猿、それが良太君。でもお母さんからミルクをもらって幸せそうでしたね。その良太君と軍団の皆さんが、はい、厳しいトレーニングに耐えて初舞台に立つまでのエピソードです。まあ、今夜微笑んだり思わず胸がキュンとしたりします。追跡のですね、密着取材でお届けします。次から次へと新しい芸に取り組む猿軍団のお猿さんたち、トレーニングも大切ですが、
健康には十分気をつけて頑張ってくださいね、はい、さて今日の数字ですが 2.9 まだまだ若いですもんね。皆さん、あのご覧になればお分かりになると思います。日光猿軍団に密着、初舞台までの涙の物語。風薫る季節、猿の1ヶ月は人間の4ヶ月。少し大人っぽくなった亮太くんです。旗揚げ公演に向け、亮太くんも特訓に次ぐ特訓、一つまた一つと亮太くんなりに芸をこなすようになりました。亮太くん、はいよ。いつも亮太くんに付き添って心配そうに見守る奥さん、そんな奥さんの心配をよそに亮太くんは得意げになって調教を受けるようになりました。どうママ、上手くなったでしょ。やったね、ちゃんと。これからまた頑張るんだよ、どんどん ね一生懸命やんなくちゃね、亮太くん。さあ、はい、お猿の学校の調教です。この教室に亮太くんが加わる日が来ました。基礎訓練を受けた亮太くんがこのお笑いコントの流れに乗っていけるでしょうか。全員を着席させ、亮太くんの席を開けておいて、そこが自分の席であることを覚え込ませるのです。はい、亮太、はい、席ついて。亮太、亮太、ほら席ついて。亮、はい、席ついて。かぶの後で自分の席、はい、こっちだよ亮太、俺自分の席、俺行きなさい。亮太、亮太、ここだよ、ここ、ほら、ちゃんと座って、はいよ、気をつけして、亮太君、亮太君、手をつけ、ピッと、ピッと、気をつけ、こんにちは、はい、立って、亮、ピッと立って、はいよ、しくいよ、亮太君、はい、はい、できた、できた。亮太君、入学テストに合格です。お利口だ、はい、気をつけして。はい、気をつけ。はい、亮、亮ちゃんもできるか。よし、できた。で、花ちゃんも気をつけ、チン。気をつけたよ、立って。そう、手、手、ビッ、亮太も、ビッ。おはようございます。はい。ちゃんとほら、まだまだ、はい、立って。立って。はい、よし、立って。これでどうやら、お猿の学校の集団演技は完成に近づいたようです。はい、もう一回、はい。はい、そうだそうだ。じゃあ、眠い人手を挙げろ。これだけだ、学研が眠いしようね。毎朝10時、一軍選手の散歩です。お猿さんたちはこの時間が楽しみのようです。おいら道行きスタイルとお猿ようぜ、照れくさいでござる、なんて言いながら野原にやってきて草を食べます。お猿さんたちは消化を助け、体調を整える方法を心得ていて、いろんな草を食べるようです。亮太くんも散歩が大好き。でもこちらは奥さんに思いっきり甘えられるからです。おいわんこ、飲み取ってあげようか。猿の世話にはなりたくねえわん。その時です。そうしました。梅太郎です。どんどん逃げます。追わなくていいよ。帰ってくるから。うちの猿はね、もうこれからは、ツアーもつけないし、もう檻にも入れないし、退治するともう帰ってくると、家にしたいんですよ。はい。猿軍団の夕食は、毎日全員で食べます。その日の反省と、翌日のプランは。阿久津さんは元銀行員でした。校長先生の弟アキラさんはなんと消防署員でした。こんなこと普通の野生のお猿さんでできない。教頭先生の植木さんは売店の店員さん。でもまあ間よかった。校長の長男和彦君は高校生。お父さんの後を継ぐのが夢です。この時お金よな。優しい時は猿も一緒。一個ごったから褒めんなくて、でも100個褒めたってね、飛び出してきたのぐらいだから、動物って。だからやっぱりだな、愛情を持つことが一番だな。例えば猿が逃げて帰ってこねえってのは嫌だから帰ってこねえんだぞな。そ
そう思うんだよ、ほら。もし逃げて帰ってこないのは嫌だから帰ってこないんだから。そうだね。まあ睡眠よかったら帰ってくんだから。校長先生の言葉通り、脱走した梅太郎が戻ってきました。素直に帰るのが照れくさいのか、うろちょろしています。叱られるのか、ここで帰ろうかな。梅、檻に入りなさい、ほら。遅くなって申し訳ない。座ってる、ここへ、ほら。はい。ごめんごめん、もうしないから許して。でも明日になったらまた逃げちゃうかもね。猿軍団の入浴の日です。1ヶ月に一度は入浴させてシャンプーします。お風呂の好きな猿、嫌いな猿、人間と同じで様々ですが、お風呂が好きな猿が多いということです。奥さんにシャンプーしてもらう涼太くん、満足そうですね。あー、いい湯だ。一度温泉に行きたいでござる。そんな顔です。お風呂が済んで散髪中のチンペイくん、軍団切っての2枚目はヘアスタイルが気がかりのようです。奥さんは涼太くんを連れて買い物です。昼食、そして夕食と毎日軍団の台所を賄う奥さんにとって買い出しは日課です。涼太くんは必ず後を追い大騒ぎをするのです。そのわけはこれが目的だったようです。軍団専任の獣医さんが来ました。集団検診の日です。検診、どこに乗ってんだ。そうだな、ここに乗って、気をつけ、気をつけ、検診、気をつけ、ピッと、ほら、気をつけ、そう。4.8 だね。4.8。先生にありがとうございます。あ、ほら、この方から、はい、乗って、気をつけ、はい、乗って、ほら、ちゃんと。竹太郎くんは注射をされてから獣医さんが怖くなったのです。竹、ほら、ちょっと待ってくれ。だお前は3人で脱走を見せるとダメなんだよな。ちゃんと、ほら、ちゃんと、ほら、何がいいんだよ。おーちゃん、何がいいんだよ。おーな、やだよ、やだよ、また注射するんだろう、やだってば。はい、どうもありがとうございます。よし、どう、はい、ちんぺい、ここ、はい、気をつけして、気をつけして、ピッと、ピッと。お、さすがしんぺい君だ。手触んな。7キロ。ちょっと座ってなさい、座ってな。足元とかして、足が治ったね。なあ先生、旗揚げ公園までに治るかな。あ、それ、うん、それ取られちゃった。まあ、薬入れてみましょうね。薬入れれば、入れましょう。はい、どうぞ。どうぞ。チョロマツくんがボード上げに挑戦です。一つも向いてないんだ、んだこっち。やる気ねえんだから、なりねえけど。とりあえずそれ起こったの。はい。はい。これ一段ね。わかった？はい、5は。どれだ、5。5はどれだ？ボードを取ったものの自信がなさそうです。もっといっぱい。もっとビッと。そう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 。はい。5はこれなんだよ、5っていうのは。はい、5は、どっち、見てみろ、ほら、あ、いいだろう、もう一回5、こっち、はい、これ、はい、上げろ、ビーン、そうそう、はい、よし、はい、ちょっと5は、どっち、はい、もっと、はい、上げろ、はい、そうそうそう、そう、よろしい、よろしい、よろしい、てな、困ったなと、こう、これ、こう、こう出すためよな、わからない時の、困ったなのポーズを教えられます。ここまでつけろ、はい、はい、困ったな。こうして8月3日の旗揚げ公演に向け、全員の特訓は激しくなってきたのです。それにしてもチョロマツくんの困ったなぁはいつまで続くのでしょう。困ったなぁ。お猿さんたちからロープが消えました。校長先生の夢はこれだったのです。困ったなぁのチョロマツくんもロープなし。はい、
はい、出てきてください、乗っかって。竹太郎くんもロープなしです。はい、どうぞ。ありがとうございます。はい、ちゃんと読むんだよ。はい。はい、座って、足、浩平。浩平くんも逃げ出す素振りさえ見せません。乗り。はい。どうも。はい。はい、出てきて。良太郎。良太くんまでがこの通りです。はい、はい、どうも。はい、出てきて。はい、座って。この時、校長先生の目に涙が光りました。どうもありがとうございました。はい、立って。でもね、座れなかったね、涼太くんが椅子に座ったり、脱走した梅太郎くんは帰ってきたり、校長先生の方針は間違ってませんよね。それにね、校長先生の方針、うん、教育方針っていうのはね、はい、1回叱ったら必ず100回は褒めるっていうの、うん、ガミガミばっかり言ってるお母さん方、見習ってください。でもね、看護さん、はい、この軍団は2軍制になってるんですよ。2軍制1軍でダメだな、2軍に落とされれば2軍で頑張れば1軍だということで、ジャイアンツの皆さん参考にしてください。ジャイアンツそれはすごいですけどね。さて、今度はですね、お客さんの前に出るわけなんですが、みんなで